こんにちは、USJ によって暗黒面に落とされた男、ツムニムです。こんにちは、助手のおしゃまんべです。本日、USJ の恒例のイベント、クールジャパン2024の概要が発表されたんで、その内容の予想などを今回はしていこうと思います。私の大好きなヒロアカが入ってるっす。嬉しいっす。へえ、おしゃまんべちゃん、ヒロアカ好きなんだ。そうなんですよ、特にトドロキが好きっす。トドロキ？ああ、あの赤白帽みたいなやつ。はまあ、そんなことはどうでもよくて、今回は、クールジャパンの概要と、その予想とかを語っていくよ。予想？予想って何するんすか？うん。実は、今回のクールジャパンの発表は、異例なことに、モンハン以外の詳細が明らかになっていないんだ。つまり、コナン、ヒロアカ、モンハンの3つが開催することだけ発表されたという感じっすか？そうだね。だから、今回は、IP 以外は、謎に包まれた、コナンとヒロアカの詳細について予想していくよ。まずは、概要を紹介します。それじゃよろしく。ユニバーサル・スタジオ・ジャパンは、毎年大人気を博している、日本が世界に誇る、エンターテイメントブランドが集結するイベントユニバーサル・クール・ジャパン2024を、2024年3月1日から、2024年6月30日まで。ただし、僕のヒーロー・アカデミアは、2024年8月14日まで、期間限定で開催いたします。来週は、日本国内のみならず、世界中でも、爆発的な人気を誇る、僕のヒーロー・アカデミアとの初コラボレーションが実現します。そして、過去のユニバーサルクールジャパンでも、絶大な支持を集めた、ファンを熱狂させる強力なブランド、名探偵コナンも登場。そして、モンスターハンターのゲーム発売20周年を記念して、コラボレーションレストラン、モンスターハンターセリエナの食事場からが新登場。ゲスト満足度 98% を獲得した、モンスターハンターワールドアイスボーン、XR ウォークも復活。日本を代表する大人気ブランドの世界の真っ只中に入り込める、想像を超えた超衝撃的で、超リアルなここだけの没入体験をお届けします。だそうっす。なんか正直、今年も3つだけかよって思ったっす。確かに、クールジャパンとしては、昨年に続いて、3つしかコンテンツがないね。このシーラカンスより見た目の変わらないラインナップは、もはや、スペランカーでも、飛び蹴りで倒せるレベルで、正直弱い。コロナ不況の古傷がまだ癒えてないことがわかるね。でも思い出してほしいのが、先日、これとは別に、鬼滅の刃、XR ライドが、2024年2月1日から2024年6月9日まで復活することが発表されたよね。ああ、なるほど。時期をかぶせて、実質4コンテンツってしてるんすね。そうだね。それで、モンハンは、以前やってた、XR ウォークの復活と、コラボカフェ的なのが、加わることがわかってるけど、コナンとヒロアカに関しては、発表内容がふわっとしてるよね。今回は、この2つについて予想していくよ。先輩、お腹空いたっす。まず、モンスターハンター、XR ウォークの会場がここ。コラボカフェとやらは、どこでもいいから割愛するとして、問題は、コナンとヒロアカが、どこで開催するのかという点だね。アーシの予想では、コナンが、ターミネーター 2-3D、ヒロアカがシネマ 4D だと予想するよ。へ、コナンって、今年は謎解きゲームみたいなのないんすか？さあ、あるかもしれないけど、シアター系は、絶対にあると思ってるよ。まずそう言える根拠が2つあって、1つは、ターミネーターの撤去作業が、しばらく進んでなかったのに、先日から、いきなり進展があったことだね。ずっと放置されていた、サインが撤去され、サイバーダインシステムスの看板も撤去された。ここには、何かのアトラクションが、もうすぐ入ると考えるのが自然だと思う。なるほど。もう一つは何すか？もう一つは、ヒロアカの世界観に関係するものだけど、ヒロアカは、基本的に、バトル漫画、つまり、激しいアクションシーンをアトラクションに反映させないといけない。そうなると、必然的に、ターミネーターでは難しい。しかし、XR ライドは、鬼滅が占領する、となると、シネマ 4D で開催すると考える方が自然。だから、ヒロアカは、シネマ 4D、そしてコナンは、ターミネーターと予想するよ。先輩、名推理っすね。コナンくんみたいでかっこいいっす。いや、それほどでも。タイマー鳴ったんでここまでっす。あ。延長するっすか？延長する。そして、コナンとヒロアカのアトラクションについての予想だけど、まずコナンから予想していくね。コナンは、5ヶ月くらい前にアップした動画でも予想してたけど、会場はターミネーター。内容は、ターミネーターの方式をそのまま応用して、キャストが出てくるパートと、映像が、メインのパート、2種類で構成されたストーリーになると予想するよ。ターミネーターの丸パクリっすね。そして、ストーリーだけど、これは、劇場版の最新作、名探偵コナン、100万ドルの道しるべ、と、連動してるみたいだから、映画のポスターの内容から類推するに、服部とカズハ、そして怪盗キッドが、ゲストキャラクターの話だと思うよ。ああ、確かにありそうっすね。そして、ターミネーターのシアターを活用することから、もしかしたら、服部は、バイクに乗って登場するシーンがあるかもしれないね。あのバイクってハーレーじゃなかったでしたっけ？おしゃまんべちゃん、USJ は、そんな細かいことを、いちいち気にしてないよ。バイクの名前すら知らない社員しか働いてないんだから。ええー。そして、ヒロアカだけど、これは、先ほども言った通りシネマ 4D で開催すると思う。そして、非常に残念なことに、多分今年も定点アングルだと思う。定点アングルって言うと、キャラクター以外の背景が一切動かないってことすか？そうだね。どうして、USJ があんなのを好んでるのかはわからないけど、2019年のセーラームーンから始めた定点アングルを今回も採用すると思うよ。
あまり画面に動きがないやつっすよね。そうだね。しかもキャラクターは画面の奥にいる敵に対して攻撃してるのに、顔だけは常にゲストの方を向いてるから、ちょっとキモいあれだよ。なんとなく今年もあれを採用しそうな気もする。なぜならセーラームーン、ハンターハンター、呪術廻戦と続いて3連続で定点アングル方式だから、今年もまあそんな気がするね。なるほど。ただちょっと不思議なことがあるんだよね。というと、ヒロアカは8月14日まで延長されることが発表されているけど、ターミネーターの後釜ってまだ準備ができていないはずなんだよね。だからてっきり2年くらいはやるんじゃないかなとすら思ってたんだけど、発表によるとコナンは2024年6月30日までみたいなんだよね。コナンが終わった後、また別の期間限定を補充するんじゃないっすか？そうかもね。何にせよ、ターミネーターの後釜が確定しない以上、それまでの空白期間を USJ はどうにか何かで補填するつもりだと思うね。それじゃ続報がまた気になるところだけど、今回の動画はここまで。この動画が面白かったら、ぜひチャンネル登録と高評価お願いしますっす。それではさよなら、さよなら、さよなら。